皆さん、こんにちは。1980年代前半にジャニーズ事務所に入所すると、男組のメンバーとして活動した遠藤直人さん。1985年に男組脱退後は、忍者のメンバーとして、1990年、お祭り忍者で CD 再デビューを果たすも、1997年に活動を休止しました。その後は、ジャニーズ事務所傘下の会社、ヤングコミュニケーションに入社され、役員として活動されています。ここで、遠藤直人さんのプロフィールを見ていきましょう。遠藤直人さんは、1969年4月20日生まれ、東京都足立区の出身です。身長は175センチメートルと、1980年代のアイドルとしては高身長で、スタイルがいいことでも知られていました。学歴は、東京都立日比谷高等学校定時制中退しており、趣味は野球とトランプだそうです。遠藤直人さんは、1980年代前半にジャニーズ事務所に入所され、1984年にはティーン向け女性ファッション雑誌週刊セブンティーン3月6日号に初登場しました。翌年の1985年には成田昭次さん、高橋和也さん、岡本健一さんからなる東京というグループに加わり、同年2月には明治製菓のチョコレートアーモンドゴールドの CM に出演されています。その後、森谷二郎さんが加わり、東京は5人で活動されていたのですが、補佐メンバーとして前田光陽さんが参加されることがあり、その時のみ東京男組として名称を変えて活動していました。そして同年3月、サポートメンバーだった前田光陽さんが正式に加わり、グループ名は男組と改名されました。その後、森谷二郎さんが脱退し、入れ替わりで土田和則さんが加入されると、同年4月から前田光陽さんを除く遠藤直人さん、成田昭次さん、高橋和也さん、岡本健一さん、土田和則さんの5人でバラエティ番組金ちゃんのどこまでやるのに出演しました。しかし今度は土田和則さんが脱退しました。このようにグループとしては存在するものの、なかなかメンバーが固定されませんでした。同年4月末には遠藤直人さん、成田昭次さん、高橋和也さん、岡本健一さん、前田光陽さんの5人で新バージョンのアーモンドゴールド CM に出演されています。しかし、もともとダンス志望だった遠藤直人さんは、やはりダンスがしたいとジャニー喜多川氏に頼んで男組を脱退しました。1985年7月には中村茂之さんのバックダンサーとして結成された少年忍者のメンバーに選ばれ、少年隊や友田清彦さんのバックダンサーをしたり、光源氏、男組と共に少年御三家としてコンサート活動を行ったりしました。その後、少年忍者はメンバーの変遷を経て、1990年春に忍者と改名すると、遠藤直人さんのほか、柳沢進さん、志賀康信さん、正木真也さん、高木信秀さん、古川英二さんがメンバーとして固定されました。同年8月22日、ファーストシングル「お祭り忍者」でデビューしました。「お祭り忍者」という曲は美空ひばりさんの「お祭りマンボ」をリメイクした楽曲なのですが、日本の伝統文化を取り入れた演歌のような楽曲も歌えるアイドルと話題となりました。同年末の NHK 紅白歌合戦にデビュー4ヶ月で出演しました。1990年当時、デビューから史上最短記録を更新しています。さらにはこの年の各音楽新人賞を総なめにするなど、忍者は一躍脚光を浴びました。翌年の1991年にも「リンゴ白書」「ボーイ」「車屋さん」と2作品とも美空ひばりさんの楽曲をリメイクしたものです。特に「ボーイ」「車屋さん」は藤子F・不二雄さんのアニメ「21エモン」の
主題歌になったことからお茶の間にも浸透しました。ところが1994年メンバーの志賀康信さんと古川英治さんが相次いで解雇となったため、遠藤直人さんと柳沢進さん、正木真也さん、高木信秀さんは新たなユニット四重士としてテレビ番組 94FIVB ワールドスーパー4バレーのイメージソング Do Your Best をリリースしました。 NHKBS2 のアイドルオンステージやテレビ朝日のバレーボール中継などに出演されたのですが、四重士としての活動は一時的なものでした。その後再び忍者として1995年3月には12枚目のシングルモンキーマジック、同年12月には13枚目のシングルたとえ君が嘘をついてもをリリースします。翌年1996年1月にはアルバムひらりと立て続けにリリースされるのですが、振るわず1997年11月活動休止となってしまいました。活動休止といっても事実上の解散です。ところで遠藤直人さんは忍者の活動休止後は1997年から1998年これで家族、1998年森村誠一サスペンス暗黒鏡像に出演するなど俳優として活動されていました。1988年に公開された映画ロックよ静かに流れよでスクリーンデビューを果たすと、世間一般の認知度がさらに高まりました。しかし1998年にタレント活動を退き、後輩 TOKIO の現場マネージャーに転身すると、その後はジャニーズの舞台やコンサートを企画運営するヤングコミュニケーションに入社され、現在は役員の職に就いておられるのだそうです。アイドルから裏方に回るのは珍しいことでした。また2012年にはジャニーズ事務所の社長ジャニー喜多川氏の専属運転手をされていることが明らかとなっており、ジャニー喜多川氏からとても信頼されていたようです。そんな遠藤直人さんの気になるプライベートですが、東京観光のバスガイドをしていた女性と結婚されているそうです。結婚された時期や馴れ初めなど詳しいことは分かりませんでしたが、熱心なファンの方の情報によると、遠藤直人さんは結婚することをアイドル雑誌明星でファンに報告されていたとのことです。遠藤直人さんと奥様の間に子供がいるのかも公式には発表されておらず不明となっています。遠藤直人さんは現在芸能活動をしている様子はないため、今後も詳細は明かされる可能性は低いでしょう。あるとすれば、遠藤直人さんと親交が深いジャニーズ事務所関連のタレントの SNS などで判明するといったところでしょうか。かつて遠藤直人さんが所属していた2つのグループはその後残念な経過をたどります。順風満帆かのように思えた男組でしたが、1993年に高橋和也さんが突如解雇されたことを機に活動休止し、実質的な解散状態になります。昨年復活し2023年8月まで活動したことは喜ばしいことでしたが、解散状態に陥った経緯はファンとしては到底納得できるものではなかったでしょう。遠藤直人さんはアクロバットを売りとしたアイドルグループ忍者のメンバーとなり、1990年にシングルお祭り忍者で再デビューを果たしました。しかし前述の通り、忍者は1997年以降活動休止状態となっており、解散発表はないものの、すでに解散したものとして扱われています。その後成田昌司さん、前田光陽さんもジャニーズ事務所を退社し、それぞれ芸能活動を行っていましたが、2022年7月16日に TBS 系音楽特番音楽の日で男組が再結成され、期間限定で活動することが発表されました。その後の活動経過は先ほど触れた通りです。遠藤直人さんはアイドル時代から役者としても活動していました。1989年放送のフジテレビ系ドラマごめんどうかけますや、
1997年放送の TBS 系ドラマ「これで家族」などの作品に出演していました。また1983年公開の映画「あいつとララバイ」や1988年公開の映画「少年武道館」などに出演しました。忍者の活動休止後も俳優として、1998年放送の TBS 系単発ドラマ森村誠一サスペンス暗黒鏡像、2008年発売の V シネマとチンピラ20魅惑の小ギャル天国に出演していました。遠藤直人さんは2015年にタレントでアイドルグループおにゃんこクラブの元メンバー生稲晃子さんのブログに登場しました。生稲晃子さんががんを公表したタイミングで連絡を取り、20年ぶりに再会したといいます。また2人はアイドル時代から共演することが多く、舞台でもたびたび共演していたのだそうです。生稲晃子さんは久しぶりの再会の様子を以下のように綴っています。どのくらいぶりでしょう。もしかしたら20年経っているかも。私の病公表後連絡をくれました。久しぶりに会ったえんちゃんは昔と変わらず優しくあったかい人でした。タイムスリップした気分になりながら二人で長い時間喋り続けちゃいましたとしています。遠藤直人さんは2016年に元ジャニーズジュニアで現在は居酒屋の店長を務める竹口明さんのブログにも登場しました。竹口明さんはジャニーズ事務所退所後はプロダンサーとして活躍していました。1988年に放送され今もたびたび話題となる深津絵里さんが出演した JR 東海の CM ホームタウンエクスプレスで相手役を務めた人物でもあります。竹口明さんは遠藤直人さんがジャニーズに残り制作部チーフとして活躍していると語り、次のように思いを綴りました。私はジャニーズを辞める際というかまだ辞める前、ジャニーさんに言う、マネージャーにならないと言われて、マネージャーですか、いやとごまかした経歴がありますが、自分よりも仲間や後輩のために一線を退くということはなかなかできるものではない。華やかな過去を捨て縁の下の力持ちとして裏方に回り、後輩たちの活躍を陰で支える縁ちゃんに尊敬の念を抱きますとしています。アイドル人生を終え第二の人生をお世話になった事務所で骨を埋めるという生き方に、生稲晃子さんも竹口明さんも尊敬の念を抱いているようです。いかがだったでしょうか。歴代ジャニーズグループの中でもダンスの腕前は群を抜いていた忍者で、明るい笑顔とキレのあるダンスで多くのファンを獲得した遠藤直人さん、当時スーパーアイドルだった光源氏や男組の影に隠れ、残念ながら大ブレイクには至りませんでしたが、ヤングコミュニケーション入社後は TOKIO、V6、嵐、今井翼さんなどのコンサートのプロデュースを行うなど、裏方として新たな才能を発揮されました。これからも縁の下の力持ちとして、そして新たな才能のサポーターとして活躍してほしいと思います。ご視聴ありがとうございました。この動画が気に入っていただけましたら、チャンネル登録、高評価をお願いします。